ミュージカルグリースの舞台稽古が昨日マスコミに公開されました。このミュージカルは1978年にジョン・トラボルタとオリビア・ニュートン・ジョン主演で映画化もされた人気の作品で、今回は生田斗真さんが主演を務め、神田沙也加さん、藤本美貴さんといったフレッシュなキャストで上演します。お二人でラブシーン、キスがあったんでしょうか？そうですね。感想ですか？気分は。いやまあ役柄上のあれなんでね、あれですけど、はい。聖子さんすいませんって感じですかね。今聖子さんって名前出ましたけど、お母さん見にいらっしゃいます？はい、来てくれると思います。この舞台は今日から東京青山劇場でスタートします。以上、芸能の話題お伝えしました。